次に松浦幸男議員の質問を許可します。松浦議員。質問の機会をいただきましてありがとうございます。最終日となりました、最後までのお付き合いをよろしくお願いをいたします。今までに多くの方が質問されておりますので重複する点が多々あると思いますが、ご容赦を願います。それでは通告に沿って質問をさせていただきます。最初に住みたい住み続けたい町への取り組み状況について伺います。府内の京阪沿線各市に比べれば、枚方は多くの面で魅力ある町で、住みたいと思われる町であると私は思っておりました。しかし、ここ数年、人口が少しずつ減ってきており、少子化、高齢化の影響が出てきたように感じておったのですが、川向こうの高槻、吹田、茨城では人口が微増しているようですし、枚方と比べれば魅力ある町というふうになっているのかもしれません。市長は就任以来、住みたい、住み続けたい町、枚方を目指して取り組みをされてきましたが、今日までの具体的な取り組みについて伺います。次に、国道307号の渋滞対策について、初日に西田議員から質問がありましたが、東部地区にお住まいの多くの市民の生活環境の問題ですので、あえて質問をさせていただきます。私は以前、国道307号の津崎田町3丁目交差点から杉1丁目交差点までの区間において、東行き車線、これは京都方面の車線ですが、歩道部分を小谷川に張り出し、東行きを2車線に拡大すれば、第二京阪の交差点を1回の信号で多くの車が通過できます。少しでも渋滞解消につながるという提案をいたしましたが、河川を守る悪しき法律の前に実現には至りませんでした。307号は依然として渋滞が続いておりますし、307号の信号を少し長くしたことにより、第二京阪速道の国道1号にも大きな影響が出ております。早急に周辺道路も含めた一体的な対策が必要となっております。現在どのような検討がなされているのか、また今後の取り組みについてお聞かせください。3番目、選挙の投票率向上に向けた取り組みについて伺います。高齢化社会が進む中、遠隔のため投票所に行くことが困難になっている有権者が増加しております。また、若年層の投票率の低下も問題となっております。こうした近年の投票率低下を防ぐために、有権者が投票しやすい環境を整備することが重要だと考えます。移動投票所の開設については法的に困難だそうですが、今後の枚方市の方策をお聞きします。4番目、枚方の農業政策について伺います。枚方の農家数は1300戸余りと伺っておりますが、全国的にもそうであるように、高齢化が進み、担い手、後継者不足が深刻な問題となっております。枚方においても、ここ10年のうちに離農が進み、有料農地も荒廃してくるのではないかと心配しております。国においても、農業政策面で大きく変化する兆しはありますが、今のうちに枚方市独自の大きな方向性を示して、農業、農地を守る政策を打ち出す時期に来ているのではないかと考えますが、課題も含め、市の見解をお聞きします。5番目、市駅周辺の整備計画の進捗状況について伺います。市駅周辺の整備計画の進捗状況につきましては、多くの議員の方から質問がございました。市駅周辺の再整備ビジョンの策定を、この1年間、何回も検討と言われてきております。具体的な動きが見えてきません。この市駅周辺の再整備を進めるためには、まず市として、具体的な方針を示す必要があり、それがなければ、地域の権利者の方々も今後の土地活用について考えることができないのではないでしょうか。枚方市駅周辺は、京都、大阪のど真ん中に位置する一等地です。行政の考え方を示せば、民間は動くと思います。
総合文化施設ができたらもうそれで終わりとなることが一番心配です。この定例会におきましても、多くの議員がこの駅前再生ビジョンの質問がありましたが、もう少し具体的にこの市駅周辺再整備の今の状況と今後の予定を伺います。6番目に市街化調整区域内にある住宅地について伺います。市街化調整区域内にある住宅地についてですが、都市的土地利用が図られ、市街化区域と同様の町並みが形成されている住宅地がありますが、ここには都市計画税が課税されていません。これまでも議会で再三問題提起がなされておりますが、税金の受益と負担の公平性の観点からも都市計画税を課税しなければならないと思っております。平成27年度中に予定されている区域区分の見直しにより市街化区域への編入を行うべきと考えます。この区域区分の見直しについては昨年度調査委託費を計上し検討に取り組まれていると思いますが、現在の取り組み状況についてお聞かせ願いたいと思います。これで1回目の質問を終わります。岸政策企画部長。1、住みたい、住み続けたい町への取り組み状況についてお答えをいたします。本市には市の個性ともいえる健康と医療、教育や文化に関わる社会資源が整っており、そうした魅力を凝縮した健康医療教育文化を都市ブランドとして発信し、さまざまな施策に取り組んでまいりました。まず健康医療の分野ですが、平成24年度に市民の健康増進と地域医療の充実を目指し、健康医療都市枚方コンソーシアムを設立、連携事業の展開に取り組んだほか、平成25年度には妊産婦健康審査の費用助成を全国トップレベルまで拡充いたしました。次に教育文化の分野では、小学校3年生までを対象とした市独自の少人数学級編成に取り組むとともに、全国に先駆けて完了した校舎、体育館の耐震化やエアコンの設置なども含め、教育環境の充実に取り組んでまいりました。また本市は音楽や美術などさまざまな活動が市民の手によって活発に行われており、こうした活動の拠点となる新たな総合文化施設の整備に向けて取り組んでいるところでございます。小山土木部長。はい、国道307号の渋滞対策についてお答えいたします。本市では第二京阪道路開通後の平成23年度より本市が事務局となり、国道307号の渋滞問題についての対策を検討するための連絡調整会議を設置し、国、府、警察など関係機関を交え渋滞状況の把握や改善策の検討を行い、その対策の一つとして府において旧国道307号内で右折レーンを設置していただくなどの対策を行ってまいりました。その後平成25年2月に国府警察などで構成されました京阪神圏渋滞ボトルネック対策協議会において当該区間が主要渋滞区間として公表され、改めて対策が必要な箇所として位置づけられ、昨年度より国府において交通量調査とその対策の検討が行われてきたところでございます。議員ご指摘のとおり、当該区間は関係者が連携して一体的に取り組むことが必要な区間でありますことから、平成26年3月の連絡調整会議では片野警察より杉一丁目交差点の旧国道307号の西行きにおいて矢印信号の増設が提案され、3月27日に実施されたところであります。この対策により旧国道307号の氷室方面から西行きの交通がスムーズになり、一定の効果が発揮されたことを受け、東行きの渋滞状況についても引き続き対策を進めるべく、府において交差点改良を検討していただいているところでございます。さらに津田北町交差点におきましては、国道307号の渋滞が第二京阪道路一般部にも影響を及ぼしていることから、国及び警察において交差点改良や
信号サイクルの改善について検討していただいております。本市の取り組みとしましては、中長期的な取り組みといたしまして、杉攻谷地区から長尾東町地区を結ぶ攻谷川道路沿い道路の整備を検討しております。国道307号の渋滞対策は、本市、国、府、警察などが連携を図りながら進める必要がございます。今後も連絡調整会議において意見交換を行い、それぞれが渋滞解消に向け事業を確実に実施されるよう働きかけてまいります。奥総務部長。3、選挙の投票率向上に向けた取り組みについてお答えいたします。まず投票環境の整備につきましては、これまでにも投票所の増設や区割りの変更、バリアフリー化などに取り組んできたところでございます。また若年層の投票率向上に向けた取り組みにつきましては、市内の大学で PR するなど、明るい選挙推進協議会と共同で啓発を行ってきておりまして、引き続き選挙への関心が高まるよう取り組みを進めてまいります。さらに議員ご質問の身近な投票所の確保という観点から、重度の障害のある方や重度の介護認定を受けておられる方が利用できる郵便等による不在者投票制度の資格要件の緩和について、法改正の要望を行ってまいります。宮本地域振興部長。枚方市の農業政策についてお答えをいたします。平成26年度、私どもの地域振興部の運営方針の重点施策の一つに、農業後継者の育成と農地の保全を掲げ、本年4月から新たに農業を目指す人に実践的な研修を行う都市農業枚方道場を開設し、長年の懸案でありました農業後継者の育成に着手したところであります。新規の就農につなげるためには、経営の基盤となる農地の確保が必須であり、農業委員会の農地銀行制度や、本年5月から大阪府緑公社が事業主体となって事業を推進される大阪府農地中間管理機構等と連携し、貸し借りが可能な農地の情報収集に努めるなど、支援を行ってまいりたいと考えております。議員ご指摘の点につきましては、この取り組みの中で大阪府準農家制度の活用や企業等の参入も視野に入れた仕組みづくりに取り組み、多様な担い手を確保することで耕作放棄地の解消と農地保全に取り組んでまいります。殿谷都市整備部長。続きまして、市駅周辺の整備計画の進捗状況についてお答えをいたします。枚方市駅周辺の再整備におきましては、何よりも関係権利者のご理解とご協力が必要不可欠でありますので、昨年度から本ビジョン対象地域の関係権利者の方々へビジョンの内容の周知と今後の町づくりについて意見交換を行うとともに、地元検討組織等の設立に向けた支援を行ってきたところでございます。今後の取り組みとしましては、連鎖型の町づくりに向け、今年度から2カ年で本ビジョンに示す広域駅前拠点、町中交流拠点、生活サポート拠点におけるそれぞれの土地利用や事業手法、事業スケジュールの検討、さらに概算事業費の算定を行った上で、関係権利者の方々に具体的な提案をお示ししながら検討を進めてまいります。また交通環境の改善に向け、市駅北口の降車動線の整備や外周道路の整備に加え、市駅北口南口駅前広場拡充の検討を行い、本ビジョンの具体化を図っていく考えでございます。次に市街化調整区域内にある住宅地についてお答えをいたします。区域区分の見直しの検討にあたりましては、本年1月に広報並びにホームページによる周知を行うとともに、平成25年度から区域区分や用途地域の見直しに伴う調査検討業務委託におきまして、土地利用の現況調査などを実施しているところでございまして、その中で市街化区域同様の町並みが形成されている一段の地区など候補地区の抽出を行ったところでございます。抽出を行いました候補地区の見直しにおきましては、市街化区域編入によって生じる
荒廃地への影響や地区内に点在する農地の保全、また農地に関わる相続税や贈与税の納税猶予の適用状況など、さまざまな課題を総合的に勘案しながら検討を進めているところでございます。桂議員。2回目の質問をします。住みたい、住み続けたい町の取り組みについて、都市ブランドの確立に向けた施策の推進に取り組んだとの答弁ですが、それにもかかわらず、実際、枚方市では人口が減少しております。平成22年以降、転出数が転入数を上回る状況が続いており、取り組まれる施策の効果が出ていないのではないか。市のホームページに記載されています、4月25日に開催された第2回総合計画審議会の会議録に、市外への転出や市内への転入について、市への届け出の提出時に転入・転出の理由を確認し、検証できれば参考になるのではという意見が出されています。これに対して市は、転入・転出の理由把握は現在実施していないが、今後そうした意向を把握する方法がないか検討すると回答されていますが、この提案は本市の魅力や不満な点を把握するには有効な手段と考えますが、市としてどのように対応するのか伺います。岸部長。はい。東京都の八王子市や明石市などでは、今後の市政運営の参考とするため、住民票発行窓口で市外への転出者や市内への転入者に対し、市の魅力や不満な点などの転居理由などについてアンケート用紙を配布する方法で、お聞きする任意のアンケート調査を実施されておられます。本市におきましても、個人情報の問題などにも留意しながら、新たな総合計画策定の参考とするため、アンケート調査を実施してまいりたいと考えております。夏浦議員。第5次総合計画に向け、本年度から市外への転出者や市内への転入者に対し、市の魅力や不満な点などを任意でアンケート調査するとのことですが、人口減少傾向が現れ始めた今、本市を住み続けたい町と思っていただける魅力づくりに早急に取り組まないと、今後の都市経営が成り立たなくなると考えますが、どのように考えているのか伺います。竹内市長。人口減少を迎える中、安定した都市経営を継続的に維持することが今まで非常に重要な課題になって、このように考えております。そのためには市民の方にこの町に住み続けたいと思っていただける安全安心で良好な都市基盤を確保した上で、中核市への移行を契機として、さらに本市の魅力を凝縮した健康医療と教育文化、この2つの都市ブランド力をさらに高める取り組みを積極的に進めなければならない。これによりまして、こういう取り組みを進める中で市民が誇れる町を目指さなければならないと考えております。なお本市の町の特色といたしまして、やはり住宅都市としての色彩が強くございますので、その意味では本市の独自の取り組みと同時に、大阪都市圏の経営で活力の向上、また大阪都市圏の全体としての人口減少への歯止めということにつきましても、枚方市政としてもやはりこの問題について重要な関心を持ちながらですね、対応していかなければならない。そしてその中で、方向性といたしまして、やはり具体的な政策をやっぱりきっちり一つ一つ目に見える形でもって作り上げていく、このことが何より大切じゃないか、このように思っております。松浦議員。最後に要望しますが、住みたい、住み続けたいと思っても住み続けられる環境になければ、枚方を去っていかなければならないかもしれません。私は以前から申し上げていますが、枚方周辺には、京阪、JR、近鉄、阪急の鉄道路線があります。この駅を結ぶバス路線を整備し、通勤・通学の利便性を高めること、市内においては、病院、駅、役所に自宅から乗り換えなくても行けるようなバス路線の整備することが、住み続けられる町、枚方につながってくるのではないでしょうか。都市ブランドを高めるとともに、早急に住み続けられる環境の整備と、枚方を次の住処としていただくためにも、以前から申し上げております、枚方市民であれば誰でもが入れる市民の供養塔を進めていただけるよう強く要望をしておきます。あとは要望になります。国道307の渋滞ですが、本市の
道路整備は渋滞地区周辺の住民にとっては有効の対策であると思いますが、第二京阪国道307号線は大阪から京都、滋賀、奈良へ結ぶ大動脈になっております。一日でも早く渋滞解消ができるよう最重点課題として取り組んでいただきますよう強く要望をしておきます。次に投票率の向上に向けてですが、高齢化が進み住宅のゴミを近くのゴミ収集所に持っていくことさえ大変になっておられる高齢者がおられるのが現実の中で、投票所設置場所はあまりにも広範囲の区切りになっております。最低でも自治会単位での区切りを検討していただけるよう強く要望しておきます。次に農業政策についてですが、都市農業枚方の道場開設は枚方の農業を守る上では一歩前進したと思っています。今後個人が農地を守る従来の在り方では日本の農業は守りきれないと思います。農家が農地を貸し出し運営は企業化していかざるを得ないと考えております。いろいろな規制があるでしょうが、枚方版の都市農業活性化策を立ち上げていただけるよう強く要望しておきます。次に市駅周辺整備の進捗状況について、以前から申し上げてますように市駅周辺の動線を決め道路計画を市が決めることが第一で、それからいろいろなビジョンが できてくるわけですから、市の責任において今年度中に駅前道路を決めていただくよう強く要望をしておきます。最後に市街化調整区域内の住宅地ですが、枚方市にはいまだに多くの市街化調整区域があります。企業参入には大きな足かせとなっております。この区域において都市的土地利用は今後もあり得ると思いますので、計画が出された段階において用途変更ができるような策を考えていただかないと税金の利益と負担の公平さは守れませんので、よろしくお願いをいたしまして私の質問を終わらせていただきます。これにて松浦幸男議員の質問を終結します。